これより会議を開きます。請願の審査を行います。請願日程107件を一括して議題といたします。まず審査の方法についてお諮りいたします。各請願の趣旨につきまして、すでに請願文書表等によってご承知のところでありますし、また理事会等におきまして慎重にご協議をいただきましたので、この際各請願についての紹介議員の説明は省略し、直ちに歳費の決定をいたしたいと存じますが、ご異議ありませんか。ご異議なしと認めます。よってそのように決しました。これより採決いたします。本日の請願日程中、転換のある人とその家族の生活を支える医療福祉労働に関する請願1件、すべての世代が安心して暮らせる持続可能な社会保障制度の確立に関する請願5件、パーキンソン病患者への難病対策の推進に関する請願1件、以上の各請願はいずれも採択の上、内閣に送付すべきものと決するにご異議ありませんか。ご異議なしと認めます。よってそのように決しました。なお、ただいま議決いたしました各請願に関する委員会報告書の作成につきましては、委員長にご一任願いたいと存じますが、ご異議ありませんか。ご異議なしと認めます。よってそのように決しました。この際、ご報告いたします。本委員会に参考送付されました陳情書および意見書は、お手元に配布いたしておりますとおり、医師確保対策の充実強化等に関する陳情書ほか22件、インボイス制度適格請求書等保存方式からシルバー人材センター会員の適用除外を求める意見書ほか142件であります。次に閉会中審査に関する件についてお諮りいたします。内閣提出、新型コロナウイルス感染症等の影響による情勢の変化に対応して、生活衛生関係営業等の事業活動の継続に資する環境の整備を図るための旅館業法等の一部を改正する法律案につきまして、議長に対し、閉会中審査の申し出をするに、賛成の諸君の起立を求めます。起立多数、よってそのように決しました。次に第208回国会、岡本あき子君ほか12名提出、保育等従業者の人材確保のための処遇の改善等に関する特別措置法案、第208国会、早稲田由紀君ほか16名提出、介護・障害福祉従事者の人材確保に関する特別措置法案、第208回国会、落合隆之君ほか6名提出、公職の候補者となる労働者の雇用の継続の確保のための立候補休暇に関する法律案、早稲田由紀君ほか8名提出、新型インフルエンザ等治療用特定医薬品の指定及び使用に関する特別措置法案、及び道下大樹君ほか10名提出、障害者の日常生活及び社会生活を総合的に支援するための法律の一部を改正する法律案、並びに厚生労働関係の基本施策に関する件、社会保障制度、医療、公衆衛生、社会福祉及び人口問題に関する件、労使関係労働基準及び雇用失業対策に関する件、以上の各案件につきまして、議長に対し、閉会中審査を申し出をするにご異議ありませんか。ご異議なしと認めます。よってそのように決しました。次に閉会中審査案件が付託になりました場合の所見についてお諮りいたします。まず閉会中、委員派遣を行う必要が生じました場合には、議長に対し、委員派遣承認申請を行うこととし、派遣委員の人選、期間、派遣地等のその手続きにつきましては、委員長にご一任願いたいと存じますが、ご異議ありませんか。ご異議なしと認めます。よってそのように決しました。また、閉会中審査におきまして、参考人より意見を聴取する必要が生じました場合には、参考人の出席を求めることとし、その日時、人選等につきましては、委員長にご一任願いたいと存じますが、ご異議ありませんか。ご異議なしと認めます。よってそのように決しました。
本日はこれにて散会いたします。